熱海市伊豆山で発生した土石流災害の復旧を支援しようと、ラグビーの静岡ブルーレブズが熱海市へ寄付金を贈呈しました。はい、本当にビビタル金額でございますが、150万円という形で皆様からですね、ご注意いただきましたので、ぜひお届けを差し上げたいと思います。はい、よろしくお願いいたします。熱海市役所を訪れたのは、ヤマハ発動機ジュビロから名前を変えたラグビーの新チーム、静岡ブルーレブズの山谷隆社長と五郎丸歩 CRO です。静岡ブルーレブズは7月21日から先月末まで熱海市復旧支援募金クラウドファンディングを実施しました。今日は全国のラグビーファンから集まった寄付金152万310円とメンバーのサイン色紙を熱海市長に手渡しました。静岡で、起きた災害ということで、まあ、我々は同じ静岡の、チームですし、何かできないかということでクラウドファンディングという形でですね、ご支援をさせていただいたと。山谷社長と五郎丸 CRO は今後も熱海市の復旧復興のため、ラグビーを通して町おこしができればと気持ちを伝えました。はい、